今からね焼きます。オイシックスのお試しに入っていたフライパン一つで柔らかマイルドタンドリーチキン、これをね今から焼いていこうと思います。ちょっと凍ってるね。これダムでね買ったキューピーのサラダ、これ美味しい。ポテトサラダすごい美味しい。ひっついちゃった。やば、ひっついちゃった。焦げちゃった。やば。あ、いい感じじゃん。あとちょっと蒸らせばもう食べれるね。いい匂いがしてきたじゃん。切れてなかったらでもまたやるの。あ、焼けてなかった。